さあ、始まりました。田辺の和室。始まりました。今、私は、ラムネ色のお茶というものを飲んでいます。美味しいです。皆さんが鼻をかみたいときに、ティッシュと、また、これも使っていいよと、そのティッシュを捨てられるビニール袋も渡せる人になりたい酒寄りです。ああ、すごいな。すごい気の利く人。ラムネ色のお茶って何でしょうか？ラムネ色のお茶っていうお茶ですね。あ、そういう、商品名なの？ラムネ色のお茶してんの？いや、いい色してるよ。いい色。なんか、青じゃないんだけど、なんかいい色してる。ラムネ独特の淡い色というか。うん、でもお茶に甘みはある。ないの？ある。甘あみ。るのあ、か。ラムネの甘みじゃなくて、お茶自体の甘みね。あら、みたらし。みたらしが。わかみんたらない。し。みたらしだよ。あ、こっちに来てよって言ってる。あ、行きな。すいません。と今ね、みたらしくんがいる状態での。みたらしい。よいしょ。すいません。和室はこんな感じでやらせていただいております。みたらしい。あら、もうまだぼーっとしてるね。すごい、こちらを見ているんだけど、なんか野生動物が様子を伺うかのような距離感あで、ら、田辺さんどうのぞ。こと。では、今回のイラスト紹介させていただきます。はい。ポクポクゾリンさんのイラストです。あら、これいいよ。これいいよね。うん。コナンの世界に私たちが入ってるような。うん。私とても綺麗に描いていただいて嬉しい。い田や、辺いいさよ。ん。田あ。辺さん。阿川さん。これは、もうこれはさ、コナンの世界にさ、偽少年探偵団としてこの状態で出たいよね。いや、出たいよ。なんか、光彦君あたりがさ、最近僕たちの偽物が現れてるらしいですって。で、対決するの。確かに。でいいも、ね。でも、少年探偵団、はるちゃんしかいないんだけど。あ、はいるや、ちほゃんら、とあんりちゃん。でもさ、このメンバーの中でさ、このアンディちゃんが一番さ、ちゃんうん。と謎解くってのがおもろいよね。確かに、ケンタキャラが一番ちゃんと推理する。太だよ。ゲンタだよ。これちょっと面白すぎるな。いや。いやー、これ最高だよ。出てほしいよ。出てほしい。ぜひちょっとこの4人でコナン君たちに挑んでほしいね。はるちゃん、この感じでも、この感じなのおもろいな。いや、そう、この感じだ。まずもう、びっくりじゃない？愛ちゃんも。私と全然違うのに、私ともうそ、全然違う。愛ちゃんと真逆だもんね。真逆だよね。本当。愛ちゃんの真逆がはるちゃんだもんね。ね。で、ゲンタの真逆がアンリーちゃんだもんね。うん。田辺さんは割とアガサ博士？いや、我が割とアガサで。仲良くなりそうで。うん。なんで、か、はるちゃんにさ、まだ食べるんですかってさ、言われて。さっき食べたのにって言われた。愛ちゃんはさ、博士のメタボを心配するじゃん。あ、合ってる。あってはいるよ。でもこのオチ決まってるから。まあで、私たち絶対負けるじゃん。うん、負ける。多分、負けた後に、その終わりでさ、なんか、いつもなんかこう、日付変わってさ、阿ヶ瀬博士がなんかさ、パソコンかなんかで、おって、田辺さんから連絡が来たって言って、あの後連絡先交換したんですか？
ああ、いいじゃん。っていうオチ。見えたよ。見えた。うん。いや、今回はですね、一日が何時間あったら嬉しいかなって。ああ、24じゃ足りないね。減らす方向じゃなくて、全く増やす方向だよね。ああ、絶対増やす。何時間かな。あ、でもだかから。さ、朝、昼、夜、どこ増やしたい？夜。夜か、やっぱ夜かな。でもむずいな、どこ。なんか、自全由体時に間を、引き伸ばす。全体的に増やす。朝増やして、朝増やせばいいのか。朝増やしたら、朝までのゆとりができるのと、まあ、少し、寝坊というか、寝る時間も増やせるよそうだよね。朝を増やね。そうか。朝を、朝やっぱ8時9時から働くのおかしいんだって。ね、早いよね。で、だって、あ、8時、9時に働くってことは、そこに移動するまでに7時、そう。6時に出なきゃいけないっていああ。だからう。もう12時から仕事でよくない？12時から仕事にするってってここととは、は？ってことは、でも労働時間は変えずに？労働時間は生きていかなきゃいけないから。じゃあ、昼増やした方がいいんじゃない？あ、別にいいのか。昼、あれ？これ何時間ふ、だから何時からってやると難しくなってくるから、何時間必要かの方がいいのか。何時間増やしたいか。24じゃ足りないから、やっぱ今、ぼーっとする時間はあるわけ。寝る前に、だからもう2時、3時までぼーっとしちゃうから、で、そうすると、ああ、勉強したりっていうのをしないわけよ。だから、勉強するのに、2時間ぐらいか。2時間増やそう。2私時にあの間。人生では、今、勉強する時間が足りてないわけ。遊んでるから。2時間ぐらいか2時間増やして、ら。ああ、で、睡眠もちょっと足りてないから、なんかなぜか6時間で目覚めるわけ。あ、わかる。私もそうなんだけど。6時間で、8時間寝ないとダメなわけ。だから、2時間増やすから、全部で4時間。28時間。うん、ぐらいがベストかもしれない。ってなると、やっぱ、朝2時、あれ4時間増やすんだっけ？うん、トータル4時間増やして。そうなるとやっぱ夜3時間、朝1時間とかこの流れ、わかる？で増やすのが一番いい。昼は今と同じぐらいでいいよね。うん。今でいい。だって今、昼増やすと、だってなんか働く時間増えそうなんだ。そう、嫌だ。だったら夜と朝増やして。それがベストだな。私も4時間あったらだって、そうね、いっぱい寝れるし、最悪寝れなくても自由時間が増えるってことだもんね。そうそうそう。6時間で起きちゃった場合でも。うん、プラス4時間がベストだわ。それは確かに 良さそう。まあ、絶うん。対減る方向にはね、もう24時間より少なくていいはないからね、本当に。うん、いや、24より少ないの足りなそうじゃない。足りなさそう。どっかだって削られる。だってなんだかんださ、じゃあ働く時間減らすために昼削るってなったらさ、逆に休みの日さ、遊べる時間減るってことだもんね。あ、そう、嫌だ。
4時間がベストだな。4時間増やして、お勉強と、でもこうやって勉強って言いながら多分アニメ見たりするんだろあれ増やしたところで。う。ういや、もうそうだよね。ん。多分アニメ見るわ。うん。でも、アニメその分、4時間多く見れるって結構進めるよ。毎日。うん。確かに。もうアニメが勉強みたいなもんだ。いや、ほんとそう。私たちはもう、ほとんどのことさ、一回さ、テニプリとかドラゴンボール挟むとすっごいわかりやすくなるの。そうなんだよ。ね、なんか、それのまんまだと理解できないんだけどさ、ちょっと一回テニプリで例えるとなんかめちゃめちゃわかりやすくなっいや、た。そう、ああ、そういうことかってなるもん。いやー、これは、じゃあ私たちは4時間増やして、その分でアニメを見る。はい、それです。結論が出ました。皆さんはな、もし皆さんも、だったら何時間がベストかあったら教えてください。はい。それでは、さようなら。さよなら。